はい、どうもーどうもーはいスマッチマッキーね今月も始まりました。はい、始まりました。スモッチのやつですよ。はい、ね、さあラインナップをはい、お願いします。はい、今回は4つあります。はい、1つ目新店舗情報、はい、2つ目小松通り情報、はい、3つ目オリーブ情報、はい、4つ目南葛 SC 情報です。そうね、はい、今回は新店舗情報が、うん、もうてんこ盛りですから、おぜひぜひ皆さん、はい、チェックお願いしますね。お願いします、はい、で下さん何かお知らせがありますか。そうですね、チラシ情報としましては、はい、チラシを作りました。あの新小岩の今を伝える、新小岩がもっと好きになるチェアーズ YouTube チャンネルのね、うん、チラシができました。すごい。これを1000枚、うん、私ポスティングしていきます。わお、はい、新しいね、うん、もうこの時期は皆さん新小岩にね、確かに引っ越ししてくる方も多いでしょうし、なるほど、そういう方たちのために自ら自らあなたのお宅に出向きこっそりとポスティングさせていただきますね。怖いな、入ってたらなんか恐怖だね。ね、でなんと、はい、このチラシを見たよって、うん、お店に持ってきてくれたならば、うん、私が思いっきり抱きしめる。やだな、ね、いらないんだよな、それは。そういうサプライズもご用意しておりますので。わかりました。ぜひぜひ、はい、恐怖を感じてもらえればいいかなと思います。そうですね、はい、はい、素晴らしい。そうでしょ、はい、ではタイトルコールの方をお願いいたします。はい、次世代ラジオしまっちのやってらんねーぜ。え、それ俺編集で CG でつけないといけないの？つけなくて大丈夫。桜、あ、桜ね、この時期のね。そうです、そうです。よし、ね、はい、はい、ということで最初にいきましょう。はい、一つ目の新店舗情報です。そうね、はい、今日いっぱいあるよね。うん、すごい。じゃあ、はい、行ってみましょう。はい、1店舗目吉田商店。はい、はい、これは町の本屋さんみたいな、うん、前ねチェアーズのすぐ近くにあって、はいはいはい、東映新金通りにあるんですけど、うんうんうん、前ね雑貨屋さんだったんですよ。あ、町の雑貨屋さんが一回閉めちゃって、うん、最近また復活したんですけど、ちょっとね本当昔ながらの町の本屋さんみたいな、うんうん、はい、感じになってます。なんか雰囲気良かったですよね、はい、第一処理の旗も立ってたんで、うんうん、まあ、そこら辺のラインナップもあるんじゃないかなと。へえ、なるほど。昔小学校の時に、うん、少年ジャンプを買いに町の本屋さんに行くじゃないですか、うんうん、はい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 、なんかそういう感じの佇まいですね、うん、ちょっとねホッとする感じ。なんか名前もねこうレトロっぽくてなんかいいよね、いいですしね。あとねパッと見ね、うん、女性誌とか、うん、なんかお子様用の絵本ですとか、はいはいはい、なんかそういうのも、うん、豊富にあったような気がします。うん、はい、なんでちょっと覗いてみると面白いと思います。はい、はい、します。2店舗目ラーメン弁慶。はい、ね、平和橋通り沿いにできましたね。はい、3月1日オープン。はい、東京背脂ちゃっちゃ系ね、うんうん、マッキー行きましたか。行ってないんですよ。まだ行ってない。僕は行きましたよ。ああ、はいはい、どうでした。割と結構量はあるんですよ。もやしもてんこ盛りで。そうなんだ。あるんですけど、はいはいはい、そんな重くなかった。へえ、うん、女性はちょっと多いかもしれないけど。店内は広いんですか。まあ、店内は広いよ。うん、うん、またラーメン激戦区に新たなお店が登場しましたね。はい、はい、続きまして、はい、3店舗目幸せランプ。そう、幸せランプね。こちらは、うん、場所ちょっと伝えづらいんで、はい、地図でお出ししますけど、うん、はい、いわゆるミュージックバーみたいなカテゴリーに入ると思うんですよね、うんうんうん、飲みながら、うん、
カラオケもできますし、はい、あとはあの店長さんかな、うん、こうピアノシンセサイザーも置いてあるんで、弾き語りでこう歌ったりもできますし、あ、そうなんですね、アコギも1本置いてあるんで、へ、まあギターね、弾き語りたい人はそこに行ってできますし、でお店自体はこじんまりしてるんで、はいはいはい、いっぱい入るわけではないですけど、あ、そうなんですね、その間アットホーム感がすごいんで、なるほど、僕もね2回ほど行きましたけど、とてもいい雰囲気でした。うーん、はい、あのこのセット料金が分かりやすくていいですね。そうですね、うん、あの単品いくらじゃなくて1時間3000円ですよと、うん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 、でそのセットのメニューがあって、うん、でそこから飲んでくださいみたいな感じですね。うん、いい、分かりやすい、いわゆるセット料金で、ね、うん、楽しめますよっていうことです、はい、分かりやすい、はい、はい、4店舗目炙り清水、はい、ここはあの南口の駅前の、はい、うん、前ね角に千昭庵ってお店があったんですけど、その跡地ですね、はいはい、炙り清水、もつ焼き、もつ鍋が楽しめる大衆居酒屋だと思いますね、うんうんうん、フランチャイズかな、女性のお客様が多かった感じがしたんですよ。もう全面ガラス張りだもんね、はい、丸見え、そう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 、ね、うん、でもなんかおしゃれだなってちょっと感じました。そう、まあ、入りやすくなりましたよね、はい、昔のお店よりはね、うん、あ、確かに営業が、はい、平日はすごいね、14時から、はい、夜中の3時まで、おお、やってる、珍しいよ、ね、珍しい、こんな遅くまでねで金土祝日前に関しては、うん、14時から4時までやるね、やるね攻めるね攻めるね、新小岩をどうする気だ本当にね、で日祝が14時から2時までね、うん、だいたい40席ぐらいあって、広っ、2階もあったと思うんだよね、1階だけじゃなさそうですね、40席って言ったらね、2階もあると思います、うん、ぜひぜひ一度行ってみてはいかがでしょうか。はい、お願いいたします。はい、はい、5店舗目セルフホワイトニング専門店、そうね、うん、歯を白くするやつでしょ、うん、そうですよ ね、セルフってなんかちょっと不安なんですけどね。あ、そう、やったことある方って少ないじゃないですか。多い、でも洋服も自分で着るそっかやり方はさ説明してくれるのかね。あ、してくれるんじゃない、うん、これはだって分かんないとこ頭とかねそうですよ ね、うんうん、これ3月1日オープンね、はい、シャイニングスマイルというお店です。はい、新小岩2丁目の方ですね、うーん、5番階2階ということで、まあ、これもちょっと地図でね、うん、あれば出します。はい、でね8分間当てて、うん、それを2回やるんですけど、うんうん、それが、ね、3850円、うん、税込みで、うんうん、8分間4回コースもあって、これは7700円。なるほど、おすすめは4回コースですよと。なるほど、そりゃそうだよねそうですね値段的にね、うん、そうそう、うんうん、でもやったことないからね、うん、興味あるよね。あるある、ね、すっごいあります。営業時間が朝11時から夜19時、うん、はい、完全予約制、お、定休日が月曜日。なるほど、なんかセーフだと年中やってそうな感じしますけどね、定休日一応あるんですね。あるんだね、うん、誰が休むんだだからセリフ、まあ一人ぐらいいるんでしょ。まあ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 、そうですよね。おそらくね。続きまして、はい、6店舗目、ゴン食一品。はい、これ漢字がね読みづらいですけど、ゴン食一品。はい、あの唐揚げの天才の跡地にできましたね。気になってたところだ。そう。はい。これは中国の歴史受け継ぐフライドチキン専門店。はい。中国で100年近い歴史を持つお店らしいですよ。それがなんと新小岩にやってきたと。なるほど、はい、定休日月曜日です。はい、営業時間が朝10時から夜10時まで、うん、結構長いですよね。確かに、はい、へえ。でね、僕買ってきましたよ。あ、ちょっと手羽先、手羽元。おお、あ、こういうの持ってるんですか。丸々チキンもあったの。なんか丸々チキンはなんか聞いたんですけど、ごま団子とか
でも2人じゃ食い切れねえなと確かに。おお、手羽元からいってみようかな、はい、小ぶりだね閉まってますね。うん、フライドチキンっぽくないけどね、うん、普通の唐揚げといってもいいぐらいの、うん、味美味しいよね。美味しいね、うん、なんか親しみがある味、うん、なんかちょっとカレーっぽい、うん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 、こんな感じで、はい、さあ続きまして、うん、はい、携帯パソコン買い取り、ルミエル商店街の中に、はい、前ね格安があったところ、ああ、はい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 、はい、昔の中村屋が、あのマイバスケットになったじゃないですか。うん、その前に格安があったんですけど、うん、その跡地ですね、あれあれ、ベトナムの国旗が飾ってあったので。あ、そうなんですね。ベトナム系の方がやってるんでしょうね。うん、続きまして8店舗目、ジンギスカン石。そうですね、うん、ここも3月18日にオープン、うん、ね、昔あの名取寿司の建物があった時に、うん、はいはいはい、横にありましたよね、うん、まあ、もともと名取寿司さんがやってるお店だったんですけど、今かあの改修工事というか新築工事してまして、うん、はい、名取さんが移転してますよね。あ、はいはいはい、その本当目の前にジンギスカン石井がオープンする。そうなんですか。そうそう、へえ。いわゆるロンタンの前ってことですね、うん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 、とんかつ屋さんのね。なるほど、はい、うんうんうん、前のジンギスカン石井とても美味しくて、うん、食レポ動画にも上げてますけど、うん、多分ね変わらず手掛けるのは一緒の、ね、名取さんなんで、うんうん、変わらず美味しいお店だと思いますね。ワインとかもね結構あ合うんですよね、ジンギスカン。あ、そうだね、うん、合うよね。美味しかった覚えがあったから、うん、お休みは水曜日、うん、で営業時間が、はい、17時ね、うんうん、から24時まで、うん、ラストオーダーが23時。なるほど、ということです。はい、おすすめは生ラム、厚切りラム、熟成ラム、うん、癖がない初心者向けの、うん、あの食べやすいですよみたいな。うん、そうですよね。そうそうそう、名取寿司の若大将言ってましたよ。なるほどです ね、 ね、信用できる。そうです、あの若大将の言葉だったら、うん、ということで、はい、結構あったでしょ。ありました ね、 ね、なんか前回がなかったから。そうだね、なんか新鮮です、また、うん、はい、そうだね、うん、また来月も、はい、ご紹介できればと思っております。はい、続きまして、はい、小松通り情報です。そうだね、はい、さあ見ていきましょう、はい、お、小松通り周辺の桜ポイント。あ、いいよ、ね、いいよ。でこれって桜ってこう桜かどうか迷う時の見分け方法とかも書いてありますんで。確かに、ね、ここで紹介するほどでもないんで、ぜひ貼っときますいやでもこれちょっとためになる。ためになるよね。詳しく聞きた、見たい、うん、ね、三沢サービスさんは初めてじゃないですか。フロアメンテナンスサービス、本意識の会社なんですね。ああ、そうだね、うん、お掃除のことなら何でもお任せください、うん、ね、ありがとうございます。任せてみてはどうでしょう。吉田薬局、お、瞳にルテイン、これサプリ。あ、そうですね、1日1粒を目安に。そうだね、30粒入り4320円ですよ。いや、瞳、いや疲れる、目が疲れてるから私。おお、こういうのもあるんだな。そうだね、目にぶち込んでやる目にぶち込まないよ、飲むんだからあ、そっか三栄美術ね、うん、ソーター機能付き大量高速コピー預かります、賜ります、うん賜、ね、ります、はい、賜ってくれるんですね、ね、うん、モノクロ1枚10円から40円。あ、いいじゃないですか普通に、ね、うん、これもきっとそのソーター機能付き高大量高速コピーでやるのかな全部やるじゃないですか。うわーってなるんだろうね、ここに値段ね書いちゃってるからだいぶ全部ってすごいですよ計算できちゃうよね、 ね、そうだよね、下地価格でやってくれることを望む、うん、希望希望ね、はい、あとはあの、うんうん、小松通りといえば、あ、そうですよ、チキチキ
きさんの新しい情報がありまして、ね、3月は限定商品で、ハーブチキンがあるみたいですよ。ああ、そっかそっか。さっぱりでお酒のおつまみにも合う、はい、来月4月は、その限定商品は、カツ丼、チリ辛丼、950円ね。美味しそう、ね、でこの毎月の限定商品ってポイントがつくらしくて、12ポイント貯めると500円引きになる。いや、でかくないですか500円引きってね。うん、だからこう毎月あるその限定商品を食べてポイントを貯めようぜという、ね、なるほど。レギュラーの唐揚げも美味しいけどね。で3月がハーブチキンってことですね。そうそのね。あとはパートアルバイトも募集中、唐揚げ好きなら大歓迎、ね、いいね。ということで、はい、小松通り情報でございました、はい、続きまして、はい、心支援オリーブ情報、はいはいね、子ども食堂ですとか、学童的なものですとか、ね、はい、ありますね、はい、オリーブキッチン、うん、子ども食堂的なものですね。あ、そうですね、はい、4月1日土曜日は12時から15時まで、はい、で同時開催で13時30分から15時までは防災ワークショップね、はい、これ場所はあのビューリエット、はいはい、新小屋の、3階だったかな。で子ども無料大人300円。あ、続きましてオリーブルーム、学童的なものね、はいはい、これあの毎週水曜日に14時半から15時半、17時半までやってます、はい、でもう春休み入ってるじゃないですか、はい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 、はい、なんで3月29日と4月5日の水曜日は通常よりも早めの13時からオープンしてますと。おお、なるほどですね。開放してますと。ありがたい、ね、で17時30分まで、うん、でその3月29日は春休み企画として、はい、14時から15時までね、手作りグミを作るみたいですよ。へえ、ね、みんなグミ好きですもんね。ね、子供は好きだね。その後はお話し会みたいなのあるみたいですね。あとはオリーブ自習室ね。そう、こちらも、ああ自習室ね、はいはい、小学生は16時から17時半まで、中学生以上は16時から8時半まで、ね、ちょっと気合い入れてやりたいなっていう人は、ね、うん、はい、環境を変えてやってみたらどうでしょうか、はい、ということですよね、はい、はい、続きまして、はい、南葛 SC 情報です。よし、南葛 SC もうすぐ開幕戦ですからね、はい、じゃあマッキーからどうぞ。はい、対戦相手の情報やスタメン予想動画を配信中ですので、そちらもご覧ください。はい、開幕戦のね、はい、うん、スタメン予想とかしてますんで、はい、ぜひ、はい、そちらをご覧になってください、はい、お願いします、はい、4月2日の開幕戦なんですが、会場のイベントスペースで、組み立て式サッカーボールマイフットボールキットの組み立て体験会を行いますということです。面白いね、うん、これちっちゃいやつを自分で組み立てるってことですね。ああ、なるほどですね、うん、か、対象が小学生以下の方、ぜひご家族で、参加してみてはどうでしょうか。4月2日日曜日14時から15時半の中で3回3回あるってこと ね。で1回目が14時から14時30分15組、15組限定、はい、で2回目が14時半から15時、3回目が15時から15時半まで。そうですね、はい、各回の整理券はイベントスペースにて、配布ということです。そうですね、はい、3回あるってことで、うん、15組ずつなので、はい、45組、うん、その体験ができるってことですね。はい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 、いいね、ね、いいですね。組み立て式ってサッカーボールを組み立てるのかと思いますよ、これは。うん、はい、何だと思ったの逆に。何を組み立てんのかなと思ってたんですよ。組み立て式サッカーボールって書いてあるやないですか。想像力がもう落ちてるから。何組み立てんだろう。こういう行くじゃないですか、買えますね。こういうこう景色を見るのもまたいいですよね。いいよね、日曜日の、まあ、ご家族とも行きやすいですし、うん、ね、ぜひぜひ、はい、
新小岩もね、うん、メンバー軍団を引き連れて行きますんで、はい、現地集合現地解散で軍団で行きますよ、ね、はい、ぜひぜひね皆さんも、はい、うん、あの今年から有料にはなりましたけど、はい、全然お安いので、うん、ぜひ南葛 SC の、ね、ホームページに行って、はい、で観戦チケットを購入していただいて、はい、みんなで応援していきたいなと思っております。はい、はい、お願いいたします。というわけで、はい、ババッとおババッといきました。いきましたね、うん、駆け足で駆け足だった。いきましたね、はいはい、新店舗情報やっぱりあると新鮮ですね。そうだね、うん、なんか街が動いてる感じがしますよね。うん、確かに、うんうんうん、このぜひね対戦相手情報のやつ見てもらいたい。結構その選手の情報ですとか、うん、はい、まあ、フォーメーション、うん、戦術わきあいあいとわきあいあいとね予想しております、ね、めちゃめちゃ素人目線のやつとかもありましたからね、うん、面白いと思います。うん、なんか私はすごいそこが面白かったなと思って。そうでしょ、はい、あれ見るだけで10倍、うん、楽しく開幕戦見れますので、うん、はい、ぜひよろしくお願いします。お願いいたします、はい、では終わりましょう。はい、ね、何もっと続けたい、 いやなんか何か情報を出してください大丈夫です大丈夫ですか。大丈夫です。もうないですか。情報ないです。すっからかんでいいですか。すっからかんでした。すいません、出し切ったよね。出し切りました今月もね、はい、それでは皆さん、はい、さようなら。さようなら。えいえい、おえいえい、やあ。